じでいけるかな。こんな感じでいけるかな。空気がとっても澄んでるね。体にも良さそうな感じ。糸にもなる材料だね。ほつれてる服直しちゃおうか。なるべく遠くにシュッと。
アティアスってお金持ちでイケメンなのに残念だよね。おま、面と向かって言うか、この。ごめんなさい、ハチさん。お家もらっちゃいますね。おお、みずみずしい果物。お店で買ったら高そうだな。よくないよ。急いで進もう。なるべく遠くにシュッと。うまくいってよかった。さあ行くとしよう。面白いものがあればいいんだけど。ここにはいろんなものが眠ってそう。何かの訓を踏んだぞ。今日は運がいい。わけあるか。いいもの釣れるといいな。うまくいってよかった。いいもの釣れるといいな。なるべく遠くにシュッと。うまくいってよかった。
よし、行くぜ。あ、魔物が出るとこは勘弁な。ザックザック音が。うわぁ、はまった。誰か助けて。雪だよ、雪。ひらひらしてて、とっても綺麗。アルトさんって時々おじいさんみたいですよね。どこがだ。行ってみろ、リディ。
合で食べようよ。ね。わあ、早速焼く準備してきます。あんにくん、あんにくん。わあ、お肉ってやっぱり生きるのに必要なんですね。ここ本当に美味しかったね。あんなお肉なら毎日だって食べたいかも。でも良かったんですか？あんなに高そうなお肉いただいちゃって。あー、いいのいいの。あのお肉もみんなに食べられたがってたし。本当ですか？食べられたがってたなんて、そんな。あ、疑ってるでしょ。嘘なんかじゃないよ。何せ、私には材料の声が聞こえるんだから。そうなんですか？フィリスさん、材料の声を？私だけじゃなくて先生も聞けるんだけど。うん、一応ね。でもフィリスちゃんの方が聞けるものの種類は多いみたい。そうですね。特に鉱石とお肉の声には自信があります。鉱石はともかく、お肉って、それただの食欲なんじゃ。確かに、フィリスちゃんから聞くお肉の声、食べられたがってますとしか言わないもんね。そんなことないですよ。ちゃんと材料が言ってることですよ。フィリスさんたちも材料の声が聞けるんだ。私もいつか絶対。コルネリアさん、ドロッセルさん、帰ってきませんね。ええ、でも、私は待って。と、行き過ぎるところだった。危ない危ない。ドロッセルさん、お帰りなさい。それで。へっへーん、宣伝はバッチリ成功だよ。あ、まあ、思ったよりも時間かかっちゃったけど。ありがとうございます。父はチラシを見せた途端、懐かしい名前だって泣き出しちゃった人がいてさ。